ちは。今日はね、城里町にあるふれあいの里に今来てます。で、これね、ふれあいの里入る道です。ふれあいの里のね、今年1年間の年パス買ったんで、今年は城里のね、このふれあいの里で、キャンプを存分にやりたいと思います。管理棟はここ左に入ります。ぐるぐるぐるっと。もう車来てますね。はい、到着です。管理棟はね、ここ右のところ、これが管理棟です。じゃあ受付してきます。これがね、ふれあいの里のね、年パスで、写真とかね出てます。よいしょ、受付してきました。ではサイトの方に出発します。今日のサイトは広場のね、第三オートキャンプ場の、真ん中あたりです。今日のね、サイトはこの B の8、違う、3の8っていうところで、車から水たまり近くってね、こんな感じのサイトです。では設営していきます。あったかい。ちょうどね、桜がもう最後の頃なんだけどね、結構もう塞がれちゃってあんまり見えません。
マッチ、ライター、着火剤は持ってないっての私。なんでかんでフェザーを作ってワイヤースターターで着火するのがポリシーです。こちらがね、天文館の方です。夜ね、6時から8時まではなんか子供縁日とかっていうのをね、1階のホールでやってるっていうんで、ちょっと覗いてみようかなと思ってきました。あまり人いないかな。いろいろ見てみようかなと思って。どうぞ。大人でも遊びますんで。天文台はこの上なんですけど、まだ係のものが来てないもんですから。天文台って本当に望遠鏡で40ミリの反射望遠鏡持ってますよ。それとプラネタリウムかな、ドームがちゃんとあります。望遠鏡それであとその他に同好会なんですけど、同好会の方が個人で持ってる何千万もするような望遠鏡も時々軽トラに乗っけて土田の方が来て観察するんですよ。だから本格的なやつ、かなりここに写真ありますね。木星が見られる。土星は輪っかが見えないらしいんですよ。角度がまっすぐになっちゃって、で土星の輪っかっていうのは薄いらしいんですよね、かなり。だからただの球しか見えないっていう感じの今去年の夏もしやるか。風が気持ちいいですね。つまみはね、相変わらず枝豆。よいしょ。